滝がありそうな感じもするな。ありそうな、あるんだよ。ああ、もう見えるじゃん、そこからちらっと。ああ、見えた。本当だ。あれだ。ちらっと見てしまった。見てしまった。見ない方が良かったかな。見てしまった。おはようございます。おはようございます。いつも私の動画をご覧いただきありがとうございます。今日はですね、梅雨の合間ということで、山にはちょっと天候が良くなくて行けそうもないんで、今日は滝を見に来ました。ここはですね、和歌山県の那智勝浦です。これからですね、世界遺産の那智の滝を見に行こうと思います。では行ってみましょう。全国熊野神社総本社ですね、熊野那智大社で、我々がいるのは、ここですね、現在地。これから、滝を見に行って、それから、熊野神社にお参りしていきたいと思います。それでは、那智大社に行ってみましょう。
これが日本三名瀑の一つ、和歌山県の那智の滝です。私は日光の華厳の滝は見たんですけども、ここは初めて来ました。あと茨城の袋田の滝はまだ行ってないんですけどね。ここは落差、直落差が133メートルかな。で、落差350メーターの、富山県の、富山県の称名滝には行ったことあるんですけども、これで日本三名瀑の一つ、もう一つ、茨城県の袋田の滝に行けば三名瀑見たことになりますね。あとプラス富山の称名滝、落差日本一は350メーターでね、この滝を見たことはあります。巨大なおみくじがあります。これはでかいな。こっちにはちっちゃいのがありますね。日本一のおみくじということですね。そこに手をやって出すんじゃないの？頑張って
出た5番。これ入れていい？もう多い。すごい。5番を。 5番をいただき中串。まあいいんじゃないですか。よいしょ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 。よいしょよいしょ。三重の塔に着きました。はい。よし。よいしょ。どうしようかな。ゴミになるね。ねえなんて。強制的にうんって言わせないで。どうしよう。発砲も少し回収出さなきゃなんないし。はい。ごちそうさまでした。よくわからん。黒豆の味するじゃん。黒は飴の。確かに。はい、那智の滝と、那智大社で、御朱印をいただいてきました。本日の動画は、以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしかったらチャンネル登録もお願いします。ではこの辺で失礼します。ありがとうございました。